これより第2クォーターに入ります。総統高校自陣24ヤードからサードン6。総統高校サードン。さあこの攻撃スナップ見られましたが、クォーターバックそれをすくい上げ、なんとか前進図らんと中央突破を敢行しました。タックル受けましてゲインはしましたが、しかし攻撃健康侵入は至っておりません。フォースダウンに変わります。総督高校フォースダウン4、パントフォーメーションを取ります。総督高校フォースダウン。このパントを 外に蹴り出す形にしまして、ハーフウェイ付近で失礼しました。自陣脱することには至らず、総督陣41ヤード付近で攻守交代となります。攻撃権変わりまして、大手門学院高等学校に攻撃権移ります。大手門学院、相手陣41ヤードからのファーストダウンテン。さあここでランプレーを中央に展開しようとしました。好調なランによって状況打開打開図らんというところ、しかしこれは総督21番タックルしまして4ヤードのゲインでとどめております。大手門学院高校ランニングバック12番奥村のランプレー。キャリアはやはりここで、ランニングバックの奥村、奥野が、ボールを託されましたが、それを仕留めたのは、総督高校21番の内藤でした。大手門学院高校セカンドダウン6。パス通った、タッチダウン。失礼しました、タッチダウンには至っておりませんでした。そのパスをキャッチしましたが、しかし取った際にサイドライン割りまして、ここでプレーは終了する形になっております。しかし見事にパスキャッチしまして、大きく前進し攻撃権、攻撃権を前進する形になりました。大手門学院高等学校ファースター、見事キャッチしたのは11番の藤田でした。3回戦攻撃開始、ファーストダウン、ゴール2ゴー。さあ大手門ファーストダウン2ゴー、エンドゾーンまで9ヤード。これを決めた、タッチダウン。ここで大手門学院高校12番ハンドオフから右オープンに展開、味方ブロッカー一転、そしてそのまま流れるようにエンドゾーンに走り込んでタッチダウン。大手門学院高等学校をさらにタッチダウン重ねまして、6点獲得となっております。そしてキックも決まりまして1点追加となり、大手門学院高等学校27点、総督高校0点とスコア変わっております。今度はキャリアを12番に変えまして、右オープンに展開を図り、そしてこれが見事決まりまして、一気にエンドゾーンを駆け込み、さらに得点に至っております。鮮やかなランを披露しましたのは大手門学院高等学校12番の奥野でした。2回生です。さあ着々と得点重ねる大手門学院のキックオフで試合再開となります。さあ今度はリターンいった、
伊丹は19番果敢に右オープン展開を図りまして自陣30ヤード付近を確保し、この時間の攻撃となります。果敢なリターンしましたのは総督高校18番の伊達でした。失礼しました。19番の選手、番号と19番のですが、メンバー表の方、面刊の方には、名前がありませんので、後ほど確認できましたらご紹介させていただきます。29ヤードからの攻撃開始。総督高校自陣29ヤードからのファーストダウン10。ここでランプレーを投じました総督。しかしここで大手門学院40番が素晴らしいチャージかけまして約2ヤードロスに変えております。エイトのタックルが早く2ヤード近くロスをしています。タックルしましたのは40番の青木、3回生です。セカンドダウン12、ファーストダウン獲得までは12ヤードです。総督高校セカンドダウン12。これも大手門に飛びます。今度はトスしまして左オープン展開を図らんとしましたが、大手門学院69番と97見事にこれをカバーしまして、このラン阻止しサードダウンに変わります。69番は内木場です。2回生ファーストダウン獲得まで残り12ヤード。外高校サランテル、パス不成功。この距離をパスによって突破図らんというところをターゲット、16番にパスを投じましたが、しかしコミュニケーション合わずパス不成功、フォースダウンに変わります。ボールは元の位置に戻されます。外高校の攻撃は次のダウン、フォースダウンに変わります。外高校フォースダウン12、パントフォーメーションを取ります。さあリターンいきます。さあ抜けている、ブロック入った、そのまま入った、タッチダウン。ここでこのパントをパントリターンの1番一気にリターン、左オープンをつきましてそこからブロック回開始独走、そのまま一気にエンドゾーンを駆け抜けましてタッチダウン。大手門学院パントリターンタッチダウンにより6点をさらに加点する形になっております。そしてトライ4ポイント。このトライ4ポイントキック決まりまして1点追加、大手門学院高等学校34点、総督高校0点とスコア広がっております。実に鮮やかなリターンでした。味方のブロッカーも実に鮮やかな形で決まりまして一気にエンドゾーンに駆け込ましてタッチダウンとなっております。ここで現在審判団によりますウォーターブレイクが入っております。アメリカンフットボールは双方、その日の天候及び試合の展開状況によりましてクォーターの半分でレフリータイムアウトが入ることがございます。本日は天候いくらか涼やかではありますが、第2クォーター途中ということでここで本来ならば、試合の冒頭で入るところのウォーターブレイク、ここで入りました。
どうやらキツネうどん様が、気運の形、心配の念を書かれておられましたキッキングの部分も大手門学院現在はそつなくこなしている感を見受けられます。さあウォーターブレイク解けまして試合再開となります。大手門学院のキックオフで試合再開となります。プレープロックをもう一度25秒戻してください。まだ 0.5 プレーかかってます。大手門リターンを敢行しようとしましたがしかし、失礼しました。総督リターンしようとしましたが大手門学院のディフェンス殺到しまして結果的に総督陣30ヤード付近で抑えられこのしかしこの位置から総督の攻撃となります。徐々に勢い増してまいりました大手門学院ですがここで、ホイッスルが吹かれております。ここで負傷者が発生したためレフリータイムアウトが入ります。先ほどキックオフしたボールをリターンしましたのは総督高校87番竹原和馬でした。ライブ配信でご覧いただいている方に、あらかじめお断りをさせていただきます。こちらの平和堂ハトスタジアムどうやら電波状況が幾分か芳しくないようですので若干の駒落ちが発生するかもしれません。できる限りこちらの方も配慮をしていきますが何卒ご了承をよろしくお願いいたします。レフェリータイムアウトとして試合再開となります。総統高校自陣30フィアードからのファーストダウン10。さあクォーターバックまず自ら行きました。自らの足で突破図らんと果敢にタックル受けながらも前進図ります。約3ヤード獲得に立っております。非常にタフなプレーをしかし自らの足で展開しておりますクォーターバック21番の内藤です。外高校セカンドダウン7ボールオンは自陣33ヤード。パス不成功。今度は奥に走り込む87番にパスを投じました。ディフェンスの競り合いでしたがしかしこれを振り切ることはできずこのパスは不成功となっております。ダウン代わりサーダウンに変わります。総督高校3回目の攻撃サードダウンファーストダウン獲得までは残り8ヤードです。総督高校サーダウン、サーダウン7。さあここで QB ドローンにより上空を図ったトータル21番タックル受けながら体をねじ込み攻撃権更新図りましたがしかしわずかに届いておりません。フォースダウンに変わります。ファーストダウン獲得までは残り1ヤード。しかし粘りあるランによって状況打開を図ります総督高校クォーターバック21番の内藤です。総督高校フォースダウン総督高校フォースダウン2パンプフォーメーションを取ります。
ここでホイッスル。ラスト2ミニッツのタイムアウトです。ラスト2ミニッツタイムアウト。ここで2ミニッツウォーニングに入ります。ここで今季より国内で準拠しておりますアメリカのカレッジルール NCAA ルールに従来はプロでしか採用ありませんでした。前半後半の終了残り2分を切った段階でのタイムアウト、レフリータイムアウトが採用となりました。アメリカンフットボールは得点を競い合う点取り合戦でありますが、しかし同時に時間をいかに生かすかをかけた頭脳戦でもあります。この残り2分間にかける時間を使った巧みな攻防をぜひご注目ください。さあ、2ミッツウォーニング解けまして試合再開となります。外高校フォースダウン残り2ヤード。ここでトリッキーなフォーメーションを取ったロンリーセンターを引いてきた。左にマンパワーを集めて真ん中を1枚にするロンリーセンター、フォースダウンギャンブル。そこで中央ダウン、しかしこれはオトン取れた。選手固めその裏を突き、その中央薄くなったその真ん中を突破線という奇襲を展開しようとしましたが、大手門ディフェンス押し返しましてこのランを阻止し4回目の攻撃失敗。攻撃権変わりましてテイクオーバー、攻守交代で大手門学院に攻撃権変わります。ここで総督仕掛けましたが、しかしこれは大手門阻止しました。大手門相手陣39ヤードからの攻撃、ファーストダウンテパス不成功。クォーターバック3番、左に展開していたワイドレシーバー88番にパスを投じましたが、わずかにパスがショートしパス不成功となっています。ダウン変わりましてセカンドダウンに変わります。なおマイパスは失敗しますとその時点で時計は一旦止まります。次の時計スタートはボールが動くプレーの開始時点という形になります。大手門学院高校セカンドダウン点。パス不成功。今度は左奥走り込んだ15番のパスでしたが、今度はオーバースローです。パス不成功でサードに変わります。さあ、大手門としてはできる限り時間を使わずに得点を狙うとパス攻撃に転じておりますが、サードに変わっております。サードダウン、ファーストダウン獲得までは10ヤード。大手門学院サードダウンって。ナイスゲーム、ファースト。ここでランプレーを投じました。ランニングアップ、トスを来ました。左奥の展開、ディフェンスを振り切り、さらにタックルを弾き飛ばし前進しまして攻撃点更新になっております。大手門学院ファースト。見事攻撃点更新しましたな。大手門学院7番の久保でした。3回戦です。さあ、大手門学院相手陣10ヤードからのファーストアントゥーゴール。残り4回でエンドゾーンを目指します。パス不成功。ここで右奥走り込んだワイドレシーバー99番にパスを投じましたが、しかしそのパスわずかに届かず不成功。セカンドダウンに変わります。大手門学院セカンドダウン2ゴール、残り10ヤード。大手門学院高校セカンドダウンゴール2ゴール。
キュービーサー。キュービーサー。ここでクォーターバック、パスによって状況打開、図ろうと下がりました。そこにしかし総督ディフェンス陣殺到しまして、キュービーサー、パスを投じる前に人へサーダウンに変えます。ここで大手門学院高校前半1回目のタイムアウトの要求です。ここで大手門学院が前半1回目のタイムアウトを行しました。ここで総督もディフェンス陣が意地を見せました。ここでのタッチダウンを何とか阻止せんとディフェンス殺到し、後列見ましたラインバッカーがブリッジしまして、見事 QB サック仕留めております。大手門学院高校相手陣20ヤードからサーダン2ゴー。さあこの3回目の攻撃でこの20ヤードの突破が迫られます。総督これを防げるでしょうか。大手門それを突破するでしょうか。これも総督止めます。ここでランプレーを何枠にボールを託しまして、何によって突破図らんというところ、しかしこれも総督見事に立ちはだかりまして、阻止しフォースダウンに変えます。見事タックルしたのはクォーターバックでも活躍している21番の内藤でした。さあフォースダウン2ゴールの状況、ここでホイッスルになります。チームタイムアウト、大手門学院高校前半2回目です。大手門ここで前半2回目のタイムアウトを投入しました。試合時間残り前半5秒となっております。前半2回目のタイムアウトの要求です。これに試合残り時間は残り5秒で止まっています。大手門残り時間ギリギリの状況まで時計を進めましてタイムアウトを行使しました。このワンプレーで前半を終えるためのその時間調整を図った模様です。さあタイムアウトを解けまして試合再開です。大手門学院高等学校フォースダウン2ゴール、残り21ヤードの状況、フォーメーション変えます。フィールドゴールトライ、キックによる3点となります。キックレングス、38ヤードの距離です。さあこのキックどうか。このキック不成功、わずかにそれまして、このフィールドゴール失敗となりました。フィールドゴールは不成功。前半終了、ハーフタイムです。ここで前半の時間がなくなりました。ここで前半終了です。前半戦を終えまして、大手門学院高等学校ランバジャックス34点、総督高等学校ファイティングダックス0点、大手門学院が5つのタッチダウンを挙げまして、試合を有利な形にしまして、前半戦終了となっております。大手門学院高校34点、総督高校5得点。序盤戦はともにディフェンス堅守目立つという形でありましたが、しかし徐々に大手門学院が素晴らしい乱攻撃によりまして得点重ね、現在30点以上のリードを取るに至っております。しかし総督もディフェンス、そしてオフェンス奮闘を始めまして、後半非常に面白い状況になりましての前半戦終了となりました。これより双方とも作戦タイムに入ります。このハーフタイムの間に双方前半戦の反省及び打開点を見出していく形になるでしょう。後半戦の突破口を生み出せるのは果たしてどちらのチームとなるでしょうか。